最初ちょっと頭の硬さを。じゃあまたこちら側もほぐします。セルフケアでも鎖骨の下をこうやって脇のリンパに向かって流してあげると、さするだけでもすごく流れが良くなってます。ありがとうございました。ヘッドカッサ以上でございます。はい。ありがとうございます。うん。はい。はい。ありがとうございます。うん。こんにちは。でこちら消毒をご協力お願いします。はい、でこちらスリッパにお履き替えください。はい、ありがとうございます。で検温失礼いたします。はい、ありがとうございます。ではご案内いたします。本日はご覧いただきましてありがとうございます。こちらのお店が六本松整体玉心と言います。で、場所が福岡市中央区の六本松にあるお店となります。小野と申します。よろしくお願いします。しお願いします。はい、女性男性の方どちらでもご利用いただけまして、外国人の方にも来ていただいております。今はコロナ対策でお一人ずつのご案内をさせていただいているので、安心して貸し切り状態で、でパートナーの方やご家族だったらお二人同時でも受けていただけます。私の方が担当しているのはカッサの、こういったカッサのコース担当しています。テラヘルツですとかパワーストーンとかを使って、頭の頭痛眼性疲労でしたり、あとお顔のフェイシャルでリフトアップとかをさせていただいています。で本日はこちらトゥイクスさん の, カッサプレートもぜひ使わせていただきたいと思っています。こちらでポイントのところですね、目元ですとか頬の方も使わせていただいたり、テラヘルツ、あと櫛形の可愛くて使いやすいタイプもあるので、頭の方でもぜひこちら使わせていただきたいと思います。はい、こちらのコースでご案内させていただきます。本日はよろしくお願いいたします。では施術の前にお体を温めさせていただきます。こちらがお米でできた米ぬかカイロといって、はい、すごく肌触りも良くてあったかいので、こちらもお腹もですね、温めるとリラックス効果が高いので、こちらの大きいタイプでお腹も温めさせていただきます。はい、では 3,4 分お時間経ちましたので、お目元失礼いたします。はい、ではこちらのテラヘルツのカッサプレートを使ってヘッドカッサさせていただきます。はい、最初ちょっと頭の硬さを、生え際はいろんなツボがあるので、こうやってカッサでこすりながら
カッサは壺と壺をつないでる線路みたいな経絡っていうところを通りを良くするので、カッサでほぐしていくことで血行促進もあり、髪のコシツヤとかにもですねすごく効果的です。髪の長い方だとこのくし形のカッサがすごく使いやすいですね。あとここの首こり肩こりはこの耳のラインですね、ここが首こり肩こりにすごくほぐすといい場所ですね。頭が5キロぐらいあったりするので、こうスマホパソコンで前かがみになると首だけで支えてしまって、やっぱり肩こり首こりの原因になります。で頭にはたくさんツボがあって、頭眼性疲労、風邪にいいツボとか、あと睡眠とかですね、そういったのにも頭皮をほぐすことで副交感神経が優位になって、すごく眠りが良くなったっていう方もいらっしゃいます。はい、少し凝っていらっしゃるとこもあるので、カッサでほぐしてデトックスしていきますね。で最近パソコンやスマホを使う方が多いので、やっぱり目のお疲れとかで頭もガチガチの方も多くいらっしゃいます。でカッサは針を使わない針治療と言われているので、間接的にツボをほぐしたりですとか、血行促進、それでデトックス効果もあって、すごい頭すっきり、目パッチリって喜んでいただいてます。でこのテラヘルツのカッサですると、結構コリの部分もですねすごくマイルドにほぐせて、痛気持ちいい感じですね。で、耳の周りには目のお疲れとかもたまりやすいので、ここも重点的にさせていただきます。耳の近くをほぐすことで、リフトアップとかですね、側面の側頭筋をほぐすことでストレス対策やリフトアップ効果もあります。なのでカッサは女性に嬉しい効果がたくさんあります。でこのテラヘルツのくし形はちょっとすごく使いやすくて、当たりも優しくていいですね、すごく。じゃあまたこちら側もほぐします。でたまに寝ている時の歯ぎしりとか噛み合わせとかで、顎のお疲れとかで側面がお疲れの方もいらっしゃいます。
テラヘルツのカッサはすごく熱伝導率が高くて、あの氷をすぐ溶かしちゃうぐらいの熱伝導率があります。東洋医学の考えでは気血水といって、元気の気と、あと血行の血と水分の水、そのバランスがいいことが健康の状態っていうふうに言われてるんですが、カッサはその中で元気気力の気を通りを良くするので、ストレス解消にもなりますし、気の流れが良くなることで血行促進やむくみ、血液の血と水分の水の巡りもすごく良くするので、心身健やかなにすごく直結しています。こちらの首こり肩こりにいいラインもほぐしていきます。でやっぱり今いろいろコロナとかそういう影響でストレスを抱えていらっしゃる方とかが多いので、やっぱり頭がガチガチな方が多いですね。なのでそういう、こうお仕事とか自分時間を取れていらっしゃらない方が多いので、こういったカッサで即効性の実感を感じていただけるもので、心身デトックスしてストレスケアをしていただきたいなって思ってます。鎖骨周りにもリンパがたくさんあって、肩こり首こりあとやっぱり凝って筋肉が硬くなったり引っ張られると、鎖骨周りの凝ってリンパも詰まってたりすることが非常に多いです。逆にそこを鎖骨周りやリンパを通りを良くすることで肩こり首こりにも相乗効果がありますし、あとお顔の血色むくみにも鎖骨周りをほぐすことはとても重要になりますし、このカッサもすごく鎖骨周り使いやすいです。意外と首の凝りが
あの骨がずれてる方とかもいらっしゃるんですが、私はリラクゼーションなのでこう首の骨は触らないんですが、まあ院長の整体ではそこも整えます。意外と首の骨のズレは簡単に起こりやすくて、枕の高さが合わなかったり、大きいくしゃみでちょっと首に負荷がかかったり、そういうのでも首の骨は意外とズレたりするので、首こりや後頭部の痛みを感じる方は一度首のズレや調整を整体で見てもらってもいいかもしれません。で、まあ、夏場とかだとこう襟が開いてるものも多いので、デコルテラインが気になる方はこういったカッサで鎖骨周りを流したりほぐしたりするとおすすめです。セルフケアでも鎖骨の下をこうやって脇のリンパに向かって流してあげると、さするだけでもすごく流れが良くなってます。意外に肩こりでこう荷物を同じ肩でずっと持ち続けるのも意外と負荷がかかってたりするので、まあ、リュック使ったり、まあ、肩掛けカバンだとちょっと時々持ち替えたりするのもおすすめです。スマホやパソコンで肩が内側に入ったりして、そうすると背中の筋肉が引っ張られたりして硬くなったりもします。
最後は首元をさらに温めながらほぐしたものを流していきます。お目元失礼いたします。もともとお肌綺麗でいらっしゃるんですが、頭と肩周りをほぐしてより透明感が上がった感じがします。耳にもいろんなツボがあるので、耳もほぐします。ありがとうございました。ヘッドカス以上でございます。はい。ありがとうございます。うん。はい。ありがとうございます。うん。